今日のメイク時間、うん、それぞれ抽選で決めたいと思います、うん、よーいスタート。うわこの眉毛確かに濃そう。結構濃いよ、うん、なんかさ1分だもんね。ちょっと涙袋に力入れてて。そうなの、はい、結構あの釣り目なので。はいはいはい、スポンジはないから思ったより緑なんですけどちょっと。今回のゼロイチ TV は女性必見時短メイクを紹介したいと思います。皆さんにはほぼすっぴんで、そうですね、今日来ていただきました。ゆめちゃん本当にすっぴん。すっぴんです。あの下地だけ。もう全然変わんないよね。30分はかかるよメイクだって、うん、メイクだけで。メイクだけで。マジ30分で全部終わる。全部終わる。髪の毛まで。もうシャワー入って髪乾かしてメイク着替え髪の毛全部30分。マジ、なの。私は結構日によるので、なんか日によるその日のギャラ次第、はい、はい、気合となんか気分って変わります。なるほどね、はい、へー。とりあえずなんか下地、ファンデーション、マスカラ、眉毛、アイシャドウ、チーク、ハイライト、グリッター、リップ。しかもさ、結構初めて見るメイク道具だし、はい、っていうのも ね、いつもやるルーティーンはさ、5分とかでできるかもしれないけど、自分のね、メイク道具だとね。そうそうそう、ということで、あの今日のメイク時間、うん、それぞれ抽選で決めたいと思います。何分と何分と何分があるんだっけ。1分、3分、5分です。5分です無理聞いた。私30分かかるんやで。いや5分って時短で、ね、なるべくなんて言うんだろう、漏れるように。そうね、漏れるようにね。なるべく時短で漏れるように頑張りましょう。はい、どうするこれ、誰引く。先に引きますか、ひなの。じゃあお願いします。じゃあ上のやつ取ります。はい、はい、じゃあこっちで、はい、せーの、はい、うわぁ5分。いや、でもね、これで大丈夫ですよ。ちょうどいい配分になるよ。ちょうどいい配分なのこれ。普段30分いただくと、はい、そっか、うん、じゃあ普段10分くらいだから、そう、メイク10分くらいだから、うん、まあ10分の1で、うん、はい、青みからね。私も結構やばいよ。でもそうだよね、いつも30分かかるんだとしたら。では、5分メイク、よーい、スタート。はい、待って、始まりました。まず下地をね、下地をね、塗っていきます。思ってよりメロリなんですけど思ってよりメロリなんですけどちょっとおもろい、スタートさん伸ばして伸ばして伸ばして、思ってるも白くなってやばいことになってるんですけど大丈夫ですか。面白すぎる。はい、ファンデーション、ファンデーションね、まずはね、とりあえずなんか終わらせておきたいから。すごいこれ好きすぎた。好きすぎるよね。やばいやばい。あ、でもちゃんとちゃんとね、いい、こうやってこうやってね、そうやって半分、半分、とりあえず半分終わらせるやんか。半顔メイクするの。半顔メイクでいいの。いや、とりあえずハンガーの差が分かりやすくていいかもしれない。確かに、そうそうそう。でももしかしたらね、時間あればもう反対もできるかも。すごい、あの、すごい遠いよ。発色結構いいね。あ、1分経ちました。1分、あと4分。はい、オッケーオッケー。このよ、1分で今終わりでしょ。すごい、これで1分だよ。絶対できないじゃん。ビューフちゃん頑張ってもらって。そうだよね。で、これでいけ、とりあえずこうする。ハイライトして、ハイライトしてやってる感じしないんだけど。あ、頑張る頑張る頑張る。はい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 、もうね、手でね、手でわーっと、時短だから、時短だから手でわーっとやっていくのよ。いいね、いいね。あ、でもいい感じ。ね、発色いい、発色いいかもしれん。いいじゃんいいじゃん、いいかもしれん。いいじゃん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 、いけるいけるいいじゃん。これちっちゃい。目挟まないようにね。小さい、怖いねこれね。上がった上がった。上がってる。ちょっと上がってる。いけるいける。いけるよ。あと3分です。あと3分、はい、結構ある結構ある。大丈夫、はい、大丈夫だよ。はい、1分でね、結構進んだよ。すごいね、すごいすごい。意外とこれは乗るかも。いい感じ。あ、いい感じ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 。キャンメイクいいから。キャンメイクいいね。いいよね。パサパサ。あ、でもマスカラでめっちゃ変わるよね。変わりますね。これまつげってね、変わるよね。これがアイライナー。アイライナ
アイライナーもうね、ちょちょって、ちょちょって、ちょっと目尻だけね。やるやん、目尻に。目尻にちょちょってやっといて。あ、いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん。チークリ。グリッター、グリッター、グリッター、グリッターじゃない。グリッターなの。それ、それ多分アイラインのあの。それアイラインだよ、アイライナー。え、茶色、茶色これ。白っぽいよ。え、本当に。うん。あれあれあれ、まあでも誰も分かってないからバレない、言ってるけど誰も分かってないから怖いよこれ、怖いよこれ、いけるいける、あ、いいじゃん、はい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 、あ、でも慣れってか、慣れる感じが ね、さっきよりね、早いよさっきよりね、何からしたっけさっき、はい、ここか、あ、眉毛眉毛、眉毛眉毛、眉毛が一番時間かかるの、一番形変になったよ一番形変になったよおもろすぎる一番形変になったよ大丈夫大丈夫大丈夫、前が見えるし、青み、でも最近シースルーにしたんですよね。そう、シースルーにしてね、眉毛その失敗したらちょっと見えるようになってしまったのよそうなのよ、隠そう隠そう、そうだよ、隠して頑張って隠して、あと1分です、あ、ちょっと待って、ミスったってはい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 いや、ちょっと待って、え、あと30秒、あ、リップいきます、リップいきましょう、あ、いいじゃん、ツヤツヤ系、ツヤ系だね、あ、かわいい、いいね、いいね、ツヤ系ね、で、時間待ったらマスカラに戻ろう、うんうん、アイラインもまだだし、コーチいるんだけど、コーチ、確かにアイライン片方しかやってないもんあ、そうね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 、あと7秒、6、5、4、3、2、1、0、はい、あ、でもすごい、ある程度完成したんじゃない、あの、チーク片方だけどね、え、結構ね、もうこれから5分でも、うん、いけるよ、でも大丈夫、全然いけるよ、まあでも、肌はある程度完成、ある程度、今日のメイクのポイントは今日のメイクのポイント、ちょっと濃い眉毛でもね、そんな濃すぎないよ、はい、本当、うん、言うて、いや、濃いこれ大変よ、でも私普段ファンデーション塗らないんですよ、あ、そうなんだ、あ、はい、まあ肌綺麗だもんね、じゃあ肌系やらずに、あの、はい、そうですね、肌系やらずに、じゃあその眉毛とかにするか、はい、とりあえず、はい、いや、眉毛も前髪で隠れてるんで、確かにいいな、はい、やんないで、いいね、ちょっととりあえず今回盛れるを目指して、なるほど、頑張ります、なので3分ということで、3分、はい、はい、3分メイクスタート、よし、でもさっきあの、うん、学んではいたんですけど、ちょっと違うの使ってみます、うん、お、あえてね、はい、いつもはちょっと涙袋に力入れてて、そうなんだ、へー、はい、結構あの、すり目なので、はいはいはい、ちょっとできるだけあの、丸く見せたくて、はい、確かにひなのん、あの、目元、涙袋結構印象的ではあるかも、そうなんですよ、写真見て、あ、やばい、はい、やばい、濃い濃い、濃い、あ、濃いね、これ濃い、これ濃いね、ただのラメだけかと思ったら濃いね、やばい、まあいっか、まあいっか大丈夫、3分しかない、そうそう、あ、あと2分です、あと2、あ、でももう大丈夫です、ね、あ、マジ早い、今涙袋、今涙袋やって、やっぱ涙袋も、もう1回やるのね、やっぱそうなんですよ、こだわってるから2回目、そうだよ、アイラインの、あ、何これ、結構なこれ、何これ、アイラインじゃない、アイラインじゃなかった、アイラインじゃなかったです、これは茶色、茶色、あの、あれじゃない、ブラウンのアイライン、あの、袋線、涙袋線、袋線ちょっと訳しすぎた、ごめんごめん、袋線、はい、あ、もうマスカラに、そうですね、もう早いじゃん、早い、やっぱりマスカラで変わることが、マスカラ大事なの、マツパ、マツパ、あ、そうなんですよ、あ、知ってんだ、上がってるもんね、はい、日々マツパして時短してます、日々マツパ、まつげパーママジで時短になるよね、めっちゃいいよ、はい、そう、私ちょっとね、やっぱ取れてきたんでね、やんないといけなかったです、でもこのビューラーの形も初めて見ました、あ、嘘、はい、持ち運び用って感じ、やばい、マスカラついちゃった
ちょっとね大丈夫だよ、時間まだあと1分です。あと1分、はい、あと1分ある。結構余裕じゃない？結構余裕です、うん、余裕あります。1分のこのリップいいね、めっちゃ、うん、すごい潤ってるよね。うん、え、これめっちゃ可愛い。あ、可愛い、可愛い、その色、ね、いいいいね。チーク、チーク、はい、好きなもの、チーク、チークの、どうしよう。あ、でもめちゃくちゃ悩めるぐらいの時間余ってて、さすがに3分でね、余裕じゃん。意外といい感じです。すごっ。あと30秒です。はい、もう完成するんじゃん。もう完成しますね。でも全然いつもと比べたらあれですけど、はい、あとチークも結構いつも濃くて、確かに結構今濃いめだね。そうなんです、濃いめにのせた。いや、でもマスカラついちゃった。それは頑張ってたろ。頑張れ頑張れ。あ、でももう完成しました。早っ早っ。10秒残して、はい、あ、でもなんか確かにメイクしたことすごいある。ここのチークで発色めっちゃやって、あと涙袋でやりました。すごい、確かに綺麗にちゃんと、はい、3分で余るって相当やばくない？多分今日の気分はあの気合入ってました。なるほどね。気合入れてるのね。はい、1分やばいですね。1分やばい、はい、何したらいいの1分って。お好きなようにそれはいや自分が思う。ではあ、なるほどね、こういうタイプね。ではゆめちゃんの時短メイク、はいはい、1分です。よーい、スタート。うわ、この眉毛確かに濃そう。結構濃いよ、うん、なんかさ1分だもんね。全然つかないけど、逆に眉毛黒すぎてねえ、眉毛黒いから筆圧とかね、結構ね、そう、これすごい色つくのよ。あ、これだね。あ、あ、いいじゃん、いいじゃん。なんとかごまかして。ゆめちゃんってなんか髪の毛ついたけど、髪の毛がゆめちゃんってなんかポイントあんの、メイクって。え、でもね、それこそね、マジ時短時短、あと30秒、ね、早いのよ、早いよ。リップ、あ、リップ先やった方がいい。はい、リップいっぱい。でもさ、もう何もできないけど何もできないけど、何もできない。とりあえずとりあえずリップ塗っといて、ねえ、かゆく、何かこの色。あ、でも、全然全然マスクやりたいけど、無理だよね。5秒、4、3、2、1、はい、できた、終了。すっぴんと変わらんやん。変わらんな。変わった。あ、でも眉毛の色ちゃんと馴染んでる。唇が潤っただよね、うん、いやでも本当にほぼすっぴんなんですけど、3分と5分でよかったですね、私たち。1分やばいわ。やばいね。1分じゃなくてもできん。どうでしたか、時短メイク。そうですね、あの1分じゃなくてよかったです。間違いない、はい、本当にそう、それはそう、はい、なんなら時間待ってたしね、3分で。待ってました。すごい、だからひなのは結構成功。確かに成功、ね、成功しました。あおみは、いや、私はもっと欲しいよ、やっぱやっぱりね。やっぱもっと欲しい。最初だったからさ、発色が分かんないからね。ね、緑すぎたりとか、ね、いろんなハプニングがね、かやってほしいメンバーみたいにいる。いつも時間かけてそうな人にやってほしくない？逆にね、うん、そうだね、誰だろうね、時間かかる人って。誰だろう、アンジェとか。あー、確かにアンジェとかやってほしい、しかもあの人多分テンパるとすげーことなりそうじゃない？確かに。あーとか言って。私さ、なんかすっぴんの時さ、いつも目がやる気ないじゃん。そうそうそう、すっぴんとさ、メイクした時のさ、表情の感じとか全然違うからさ、やってみてほしいか。なんかメイクして多分スイッチ入るタイプだと思うのよ、そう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 、アンジェって。だからその確かにちょっと気になるね。たくさんありそう、うん、あの私石原さきって子が、うん、あの元同じヨーヨーのアイドルグループの子で、うん、すごいメイク大好きだし、うん、しかもその JK なんで、うん、確かに、はい、JK の時短メイクみたいな。あー、それもいいね、はい、確かにね。とりあえずもう時短メイクも大事だけど、うん、やっぱり朝はちゃんと早く起きましょうっていうことになる。結論、うん、1分じゃやっぱメイクできないので、はい、早起き頑張ろうと思います。はい、お願いします。